はい、こんにちは、テイカールです。今回はですね、アシェットさんのランボルギーニミューラを作る第25号の方を買ってきましたので、早速作っていきたいと思います。もしよかったら最後までご視聴ください。はい、それじゃあ開封していきます。今回のパーツ類ですね。はい、パーツの方を出してみました。今回からはですね、足回りということで、はい、サスペンションのアームですね。もちろん金属製です。はい、いいですね。はい、やっぱり車の模型というのは、この足回りとか、エンジンとか内装とかですね、楽しいですよね。はい、それでは作っていきますけども、まずですね、パーツの方 LR、右左ですね、間違えないようにするために、ちょっとこのような形で並べてみました。こちらがですね、左のアーム、こちら側が右のアームとなります。これ裏と表で、こう突起があったりなかったり、これ突起がある方を上に向けた時に、こう並べて、こっちが左、こっちが右となってます。で、これはですね、L の方から出したのが L のパーツ、左のパーツで R という袋に入っていたのがこっちですね。このような形になります。はい、それではまずですね、このアームにこちらの方のですね、小さいパーツを取り付けていきます。これがですね、こちら側からこのような形で入ります。こうですね。で、押し込むだけ。はい、このような形になれば OK です。で、同じことを右側のアームでもやっておきます。ここからこのような形で入れて、はい、左右このような形になれば OK ですね。こういう感じです。はい、それではですね、今作ったこの部品をリアフレームにつけていくわけなんですけども、まずですね、これが、前と後ろ。こっちが幅の広い方が前です。で、こっちが後ろです。で、こっちが車体の下になります。下の面になります。なので、このような形で完成するわけですね、車は。なので、こちら側が左ということになります。なので、これから作業するのは、このようにした時に、こちら側につけるんですね。で、こちら側につける時に、勘違いして、こっちが右だと思わないように気をつけてください。こっちが左です。このような形で見るので、こっち側が左。で、ひっくり返すので、こっちです。で、ここに、先ほど組み立てた左側のアーム、まずはこれを取り付けていきます。はい、このように見た時に、こうつきます。このようにつくので、上から見るとこうなります。で、ここのところから B のネジでここに締め付けていくと。で、こっち側がプラスチックなので、ネジ山を作ったりとかっていう作業はなくて、そのままつけていきます。はい、使うネジは B です。はい、こういうことですね。はい、こうなれば OK です。これが上から見てる状態です。で、こっちが前なので、上から見てこっちが左。で、こちら側からパーツを当てて、こちら側から止めるということですね。はい、そうしたら次に、この L という袋に入っていたもう一つのパーツ。これが、こちらの後ろ側から見て、このような形でつきます。ここの、くぼみが、ここですね。ここの突起部分にこのように入って、ここの、挟むようになってますよね。ここがこのような形で挟まるようにつきます。で、どちらもですね、今度はビス止めとなりますので、まずはですね、こちら。ここのところに A のビスを使ってネジ山を作っておきます。こちらが A のビス。で、電動ドライバーを使ってここにネジ山を作ります。で、当然ですね、後ほどこちらもですね、同じ作業をやりますので、同じように A のビスを使ってネジ山を作っておきます。
はい、そうしたら次にこのリアマウントのパーツのここのところに G のネジが入ります。なのでここの部分に G のネジでネジ山を作っておく必要があります。なので G のネジを電動ドライバーにセットしたら、こちら側からですね、こちら側から入れてここにネジ山を作ります。で、同じことを右側のパーツでもやっておきます。はい、ここは締め込みすぎ注意ですね。すぐにもうほんのちょっとネジ山作れば OK な感じになります。はい、それではつけていきますね。まずはこちらのパーツをここにはめて、ここのアームにこれを挟めつつここに入れる感じですね。このような形で、はい、こうなります。はい、こうなれば OK ですね。こことここが入っている状態で、どっちかのネジをギュッと締めるのではなくて、両方軽く入れてから締めていく方がいいと思います。まずはですね、 G のネジを1本先に通しておきます。ここに通して、はい、通してですね、軽くネジをかけておきます。それから A のネジをこのリアフレームに対して入れていきます。はい、このような形でしっかりと、ここしっかりと段差があるのではめたのを確認してから A のネジをこのような形で入れていきます。で、 A のネジをしっかり締め込んでから G のネジを締め込むようにしてください。はい、グラグラしないことを確認してから G のネジを最後まで締め込みます。で、G のネジはきつく締め込みすぎるとアームが動かなくなると思うので、ギュッと締めないでですね、止まったところでも OK です。これが動くことを確認してください。はい、それではですね、同じことをこちらの右側の方でもやっていきます。まずはここにつけて、B のネジで止めていきます。はい、でこちらの方はもうネジ山を作ってあるので、同じようにここに挟めて、ここ入れて、で G のネジをまずここに通してしまって、はい、軽く通しておけば OK ですね。で A のネジでリアフレームに入れます。はい、この状態でまずしっかりとリアフレーム側を締め込んで、はい、グラグラしないことを確認してこちらのネジを締めていきます。はい、これで OK ですね。これで動くことを確認します。はい、これで今週のですね、ランボルギーニミューラの組み立ては終了となります。はい、で26号の、予告がここに出てるんですけども、ちょっとですね、サスペンションがこれ組み立ててある状態で来るんですね。ここら辺がちょっと残念こういうダンパーとか組み立てるのって結構楽しいんですけども、なんかもう組み立て済みで来るみたいですね。あとなんかちょっとこれで画像で見る分にはちょっと色がなんかちょっと微妙な気もします。パーティングラインもしっかりありますね。ここら辺全部プラスチックなのかなと思います。はい、それではですね、今回は、ランボルギーニミューラの第25号の方を、組み立て解説していきました。今回も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。